いちゃうよカレー。あ、美味しそうなカレーってなっちゃうよ、間違えて。おっちゃんこして。うん、美味しい、さっぱり。かわいいトッピングもついてます。ほんと梅風味のお吸い物って感じ。でもいつもこんぐらい食べてんじゃないの、一日で。いや、一日でね、一回では食べないの。その前にアイスクリーム食うな。食前にアイスクリーム食って、昨日のパターンは食前にアイスクリーム食って。仕事中ってどうしてもそうなるよね。アイス後で食べるとかできないかな。先にアイス買ったらね、溶けちゃうから。溶けちゃうから。失礼。これはローステッドポテトとポップコーンシュリンプです。最初に食べたうなぎ、最初に食べた国産うなぎのうな重2種類なんですけど、やっぱりね、炭火してるか炭火焼きしてるかしてないかでね、全然味が違いましたですね。アイスクリーム無駄にアイスクリームアイスクリームクリーム